喉が渇いたんですか？でしたらこのヤシの実のジュースを飲んでください。せい！あれ、スイカは？今日はお忍びだから、私の水着姿が超可愛いかなって騒いじゃダメよ。太陽が私を呼んでるわ。待ってよエリカちゃん、本当にやるの？もちろんよ。こんなに綺麗な海なのよ。泳がなきゃもったいないじゃない。でも競争だなんて。あれ、そういうの燃えてこない？シエロだったら僕絶対負けないよなんて言うと思ったのに。それは偏見だよエリカちゃん。まあ他の勝負だったら受けて立つけど、泳ぎはもしかしてシエロ泳ぐの苦手なの？うん、変かな。全然、それなら練習すればいいじゃない。練習？うん、いつものシエロならそう言うわよ。できないことは特訓する。エリカちゃん、そっか、そうだよね。僕、やってみる。じゃあ、まずはバタ足から始めましょうか。顔を水につけてみて。うん、そうと、やっぱり怖い！怖がらないでシエロ。息ができないのが怖くて、ずっと顔を出したまま泳げたらいいんだけど。いや、むしろ泳がなくても海の上を歩けたら、右足が沈む前に左足を出して、今度は左足が沈む前に右足を、そしたら歩けるんじゃないかなエリカちゃん。いやいや、さすがにそれは無…せーの、とりゃー。え、嘘、ちょっと歩けた。さすがに難しいね。でももっと鍛えればいつかきっと。普通にバタ足を練習する方が簡単だと思うけど。このスパどのくらい可愛くなればパパとママに会えるかな。可愛さ 100% エーリカです。私が一番可愛く見える角度？全方位、どこから見ても私は可愛いわ。